今度ほいでね、野暮用も終わりましたと。これがね、回りきなの感じですね。なんかあのキーね、不思議ですよね。なんか途中でボジレちょりますね、すべてのキーがね。ちょっとね、近づいてみましょうかね。やばい、バイクが来た。ほら、何やら不思議な感じですね。あ、多分ね、これ台風でぼじれたんでしょうね。ほいでほら、なんかヤギがおる。ほら、ヤギ、あっちにね、小ヤギがおりますね。ほらほら、小ヤギ、かわいい。ほらほらほら、小ヤギがおりますよ。ほら、ねえって。なんかほら、子供っていうのは何でも可愛いもんですね。ほら、あ、逃げた。あ、逃げた。ほらほら。ほら。ほら、で、こっちのこのね、2匹が親ですかね。ああ、ええですね。こうフィリピンではね、こうヤギがこういろんなとこおりますからね、都心部でもね。これね、回りきりあたりでもね、まだまだおるんですね、こうやってね。僕以前ね、ラスピーニャスに住んでおったことありましたけどね、ラスピーニャスでもね、結構ね、おりましたからね。いや、かわいいな。めっちゃ走ってますね。なんだっけ、あのバンビだっけ、なんかバンビみたいですね。ヤギですけどね。ええですね、なんか自由な感じでね。まあ、ほいでもね、いつか食べられるんでしょうね。いや、それにしてももんげ暑いですよ、皆さん。フィリピンはやっぱりね、4月は灼熱ですからね。まだね、帰省中ですからね、あの ECQ のだもんでね、レストラン関係もやっちょらんですからね。これほら、トヨタね、もんげでかいですね、トヨタもありきな。やっぱね、トヨタはどこもでっかいです。こうやってジープも走っちょるけどね、お客さん少ないですね。これ軍のトラックですね。ああ。あっちにロビンソンのスーパーマーケットがありますね。ブルーウェイブ、ブルーウェイブアーケード。じゃあちょっと上がっちゃおうかな。いやー。久々の半年ぶりのね、マリキナですね。これほら、電線が近いですね、これね。頭ついちゃうね。まあ、こういうところもね、フィリピンしちょるね。お、ジョリビーですね。お、どうですか、この高い位置からのマリキナね。この辺はちょっと電線があんまりね、あのスパゲティ化しちょらんですね。ほら、こっちもね、いい感じでしょう。やっぱこうね、空が綺麗ですね。うん、非常に綺麗だ。こういうの素敵やん。それにしてもね、誰もおらんですね。暑いですからね、こんなとこ誰も歩きそうなんですね。いやー、暑い。太陽がもんげ、そしてビービーうるせえ。このビービーうるさいのもね、フィリピンですね、やっぱね。これがブルーウェイブアーケードみたいですね。まあ、フィリピンっていうのはね、暑いですから、やっぱりね、こう外のお店よりもショッピングモールですからね。なんかあっちの方にもね、なんかありますけどね。めちゃんこ暑いよ、みんな。これ多分ね、38度あるでしょうね。おいどんの腕がね、これビャンビャン焼けちょりますね。しかもほら、今日はね、陽目ですよ、陽目。カッチョ A でしょ。この陽目 T シャツね、生地も A ですしね、これかなり長く着れそうですね。これちょっと高かったですからね、500ペソぐらいしましたからね。
だから1000円以上ですよ。フィリピンで T シャツ1000円以上ったら、これはなかなかのもんですよ。あ、なんか黒いジープがおりますね。珍しいですね、黒いジープでね。このフィリピンはね、あのジープでもね、あのみんな個性がありますからね、いろんなジープがおりますよ。あ、ほら向こうにはほらニュージープもおりますね。あの日野のジープですね、日野のニュージープ、かっちょええね。マカオインペリアルもこれ多分テイクアウトだけやってんでしょうね、このマイナサルとかね。あ、ここもブルーウェーブなんですね、あっちのね。あ、だからちょっとちっちゃいショッピングモールみたいになっちょるんでしょうかね。あ、ちゃんとほら入るときもなんか書いちょりますね、入り口でね、コンタクトトレーシングですね。ほら、あれ昨日のニュージープですね。あの日野のニュージープね、なんか見た目ね、ええー、ですよね。これはグラブフードの人たちですね。これほら食べ物屋さん多いから、この辺で待機しちょるんですね。オーダーが入ったらすぐ買ってね、持っていけるようにね。暑かばってんどすべですね。なんかね、もうちょっとこう規制が緩和されたらね、田舎の方行ってね、こう田舎の方をバイクとかそういうのでね、うろうろしたいですね。ああ、なんかね、パンガシナの方とかイロコスの方とかね、ビコールの方もええですね。ああ、まあああいう方行ったらね、ほんまにね、何にもないですからね。何にもないって自然がありますけどね。結局都心部より田舎の方がええですよね。特におっさんになってくるとね、田舎の方がええですよね。多分この辺もあれでしょう、コンドミニアム作っちょるんでしょう。ほんまにもうえらごっちゃですね。どこでもコンドミニアム、バイク増えたね、ほんまに。あ、ここはほらマリキナスポーツセンターですね。なんかあのでっかい、なんていうんですか、運動場みたいな。あ、今気づいたんですけど、ここの通りの名前トヨタアベニューですね。さっきのほらでっかいトヨタがあったから、ここの名前がトヨタアベニューなんですかね。へえ、ほらほらほら、トヨタアベニューですよここ。さすが世界のトヨタですね。ほら、このマリキナスポーツセンターもね、なんかええ雰囲気ですね。ほら、石で手作りをしちょるんですかね。まあこういうの嫌じゃないね。それにしてもね、暑かばってんどすえどすよ。ここもなんかティー屋さん、ドリップティー、トライスケルがようさんおりますね。でここはほらマリキナスポーツセンターですね。あ、結構立派ですね、マリキナスポーツセンター。中にはね、なんかヨウさんニュージープみたいなのあるし、あ、マリキナシティのあれかな、ジープかな。だからこっち側にはね、大量のトライスケルがおるね。マリキナのトライスケルは黒いんですね、色がね。黒かなんか深い緑みたいな色ですね。うん、ほらニャンコが、あ、ニャンコがほらマリキナスポーツセンター入っていきますね。ほらここほらトイレですよ皆さん。フィリピンだとね、こうやってね、道端にトイレがあるんですね。ほらこんな感じですね。ここでおしっこをするわけですね。向こう売りのおじさんがおるね。でね、ここがほら、あのマリキナっていう感じのところですね。ほらこれ鳩がおりますね。ちょっと白っぽい鳩ですね。うん、平和の象徴でしたっけ鳩って。逃げるね、おいおいおい、逃げるじゃないか、おい。ほんまに。あ、ほらあっちにはほら真っ白い鳩がおりますね。
で、ここがね、ほら、マリキナシティって書いちょるでしょ。ハトめっちゃおるね。で、こっち噴水があるんですけどね。めちゃんこ涼しいですね、この噴水ね。涼しい。ほいで、去年のね、このマリキナ散歩の時に、こっから始めたんですよ。こっから、アイナコーって始めたんですよ。これね。で、ほら、そこに、天神橋商店街みたいな商店街があると、そういうことですね。いや、前回はね11月とかそんなんやったからまだ涼しかったですけどね、今4月ですからね、土手りゃ暑いですよ。ほいでね、しかもね、こうなんか食べようにも食べられないですからね、今ね、テイクアウトとかそんなんしかできないですからね。ここほら、アイラブマリキナーって会社おりますね。ちょっとね、なんか飲みたいですね。暑いですから。ここはほら、商店街の入り口ですね。ほら、今どこもらテイクアウトオンリーって会社おるでしょう。テイクアウトしかやっちょらんとですね。まあ、ほいでもね、食べちょるけどね、セキュリティガードの人ね。ほら、ここがね、シューアベニューですね。マリキナと言ったら靴ですからね、マリキナシューズとかマリキナサンダルとかね。だからこの通りの名前もね、マリキナシュー、シューアベニューっていうわけですね。ここら辺もストリートフードですね、フィリピンもね。なんか一応ね、ダインインはできないんですけど、ちょいちょい食べちょるね。で、このフェイスシールド10ペソみたいですね。なんかこうドリンク屋さんがおらんかなと思うとおるんですが、もう探すとね、ないんですね。不思議なもんでね。で、まあ、えっか言うて諦めたぐらいに見つかるんですね。これ不思議なもんですね。ここもほら、マーケットですね。まあ今日ね、土曜日ちゅうこともありますし、あんまりね、お店自体がやっちょらんですね。まあ、あと帰省中もありますわね。 ECQ ですからね、今オープンできるお店中のもね、限定的ですからね。ほら、 ATM には人が並んじょるね。ほら、卵屋さんですね。まあ、これね、一応ね、今規制がね、ECQ なんですけど、人自体はね、結構予算おりますね。ここもほら、ダインインしとるね。普通に食べちょるね。なんかおいでもここ、ちょっと美味しそうですね。じゃあちょっとね、この中へ入ってみましょうかね。あ、でも結構ほら、締め気味ですね。あ、なんかほら、ワンピースがありますね。これ何屋でしょうね。シシグのお店みたいですね。ストローハットパイレーツやって。やっぱ結構人は多めですね。門芸量ですね、この卵ね。あ、やっぱマスク売りとかね、フェイスシールド売りは多いですね。なので、チャリンコが多いですよね。ほんま増えましたよね。チャリだね。あ、蹴ったマシーンね。ごめんなさいね、チャリって言うともわからんですよね。やっぱ蹴ったマシーンって言わんとね。で、こんなとこにもね、普通にこう車が入ってくるんですよね。なんかでもええですよね、こういうマーケットがあるってね。ちゃんとこう屋根がありますからね、濡れんし、雨が降ってもね。で、この夏が終わったらね、雨季始まっちゃいますからね。これはええね。これお米屋さんですね。お米もまあ50ペソぐらいか。
ここら教会ですね。うん、まあでもクローズしようね。今はね、あのお祈り関連もね、ちょっと禁止ですからね。人が集まっちゃうからね。あそこにほら子供がおりますね。鼻くそほじっちょるね。ほら鼻くそほじっちょるよ、みんな。あの子かわいいですね、あれね、なんかね。ほんまに。あ、これイカとか売っちょるね。あ、ほらここで手を洗いましょうっていうことですね。こういうことをやっちょるんですね、マリキナではね。いやー、なかなかね盛り上がっちょりますね。うん、マリキナマーケットね、今ねお昼ぐらいなんですよね。お昼のね、あの1時ぐらいですね。うん、マスクですね、ブランドのマスク売っておりますね。ルイ・ヴィトンとかね、グッチとかシャネルとか、何でもありですね。まあこんなんもね、中国から大量にねフィリピンに入ってきておりますからね。うん、ポンとこれでね、オレンジ買いましたね。これが1個10ペソですね。なので今やったら20円ちょっとっていうところですかね。うん、ここら辺のお店はちょっと締め気味ですね。ここ確かね、マリキナサンダルのお店です。なんか前回来たの覚えてるわ。あ、この辺がウェットマーケットですね。あ、暑いですね。暑いし、なんかうるせえですね。やっぱりマリキナのマーケットはね、でっけえですよね。ここはね、皆さんもね、まああのチャンスあったらね、来てみたらええんちゃうかなち思うちょるよ。あ、ほら、フィリピン名物のおっさんはね、やっぱどこでも寝ますね。ほら、おっさんはどこでも寝るんですよ、フィリピンでは。まあでも逆にね、周りがうるさいと眠りやすいみたいなのってありますよね。あんまり静かすぎるとね、逆に眠れないみたいなね、それかもしれないですね。で、さっきからね、僕ね、実はあのドリンクショップをね、探しちょるんですけど、なんかないですね。飲みたいもんを売っちょるドリンク屋さんがね。この辺はお肉ですね。ほら、いろんなお肉がね、ぶら下がっちょるね。じゃあほら、チキンですね。チキンが哀れもない姿でおりますね。ここでの価格はね、そんなに高くないですね。ここのね、お肉の価格は僕の、あの家の近所にあるキューマートと比べてもちょっと安いですね。ほら、チキンが130ペソですし、結構安いですね。こっちはほら120ペソですからね。キューマートやったらね、これ150ペソぐらいしますからね。だからちょっとやっぱり安めですね。ここもほら120ペソですね。へー、ええね、この辺ね、住むならこの辺もありですね。でやっぱりね、こうメトロマニアのね、都心部の都心部よりもね、このメトロマニア9よりちょっと外れのね、町の方がね、住むにはええですよね。まあなんかほら仕事をするってなるとね、マカティとかね、あっちの方がね、ええんでしょうけどね。なんかわしはゆったり過ごしたいんやっていう人にはね、こういうところの方がええですよね。この雰囲気とかね、どうですかこの雰囲気。嫌じゃないね。ここでね、ライブとかやったらね、3時間ぐらいかかりそうですね、全部回るのにね。あ、ほらバナナですよ。ほら、こうバナナ専門店ですね、これね。もんげーでしょ、このバナナの数。ほんまに。やら、こっちや。やっぱりね、フィリピンといえばバナナですからね。卵専門店ですね、ここね。いっぱいありますね、卵はね。ポンと、これでね、レッドエッグとね、あのうずらの卵を買いましたね。このレッドエッグが1個11ペソですね。
だもんで5個やから55ペソかな。でこのうずらの卵が全部で、35ペソですね。だからやっぱりちょっと安いですね、キューマートよりね。この間ね、あの買ったキューマートで買ったレッドエッグは確か12ペソでしたから、1ペソ安いですね、こっちの方がね。おいでね、あのさっきからあのドリンクショップを探しとるんですけど、ないですね。もうずっとこれ喋っちょるんでね、喉カラカラなんですけどね。ちょっとパッションフルーツをね、喉に流し込みたいですね。うん、野菜ですね、いっぱいありますね、ナスが。おナスってね、なんかちょっとエロいですよね、響きがね、おナス。この辺まで来るとちょっと人は少ないんかな。まあこれでも時間帯がね、今昼過ぎやからかな。やっぱマーケットって言ったらね、朝のうちがね盛り上がる時でしょうからね。あ、ほら、 Please maintain a 2 meter distance from each other、 2メーター開けてねって言うちょるね。どう見てもね、誰も2メーター以上は開けちょらん感じではありますけどね。まあ、こういうところがねフィリピンやん。はい、とでこれねトマトですね。これ何個、 7個8個ぐらいで、これで11ペソです。めちゃんこ安いでしょこれね。でこのねさっき買ったレッドエッグあるでしょ、このレッドエッグはこのトマトと一緒に食べるんですね、フィリピンでは。大体このレッドエッグはね、かなり塩辛いですからね、トマトの酸味と合わせて食べると。ここほら大量のほらココナッツがありますね。ここにもね大量ですね。ほんまに、ここにもほらバナナの数がもんげーでしょ、これもんげーね。もんげーほどのバナナですねこれね。さすがバナナ専門店ですね。ほらあっちもほらバナナがもんげーですね。こっちはほらぶら下がってもおりますね、バナナがね。へえ、こっちもほらバナナですよ。お前バナナだらけですねこれね。はい、ほらこっちにほら、ここチャリンコショップですね。あ、蹴ったマシンショップですね。これ完全に日本から来たやつですよね、あの撤去とかされたやつね。でほらニャンコですね、蹴ったマシン前にはニャンコですね。お腹すいちょるんでしょうねこのニャンコね。いやそれにしてもバナナ専門店ですね。あーもんげ。ポンと、なんでね暑いですからアイスクリームにしました。結局ねドリンク屋さんがなんかええのが見つからんかったですね。これがねマンゴーキャラメルですね。マンゴーとキャラメルを混ぜたやつみたいですね。こんな感じですよ。買ってうまっ、マンゴーキャラメルめちゃんこうまいですね。このねマンゴーキャラメルがここのベストセラーらしい。このなアイスクリームハウス、マンゴーとキャラメルがね仲良く僕の口の中で暴れちょりますね、これ毎日食べたいな。ポンと、それではね、マリキナ散歩でした。どうでしたか？なかなかね、帰省中ですけど、今ね、イーズイキューの。これでもね、結構人おりましたね。で、ほら、ここ、なんか、マリキナアートって書いておりますね。これがね、皆さん、マリキナの芸術ですよ。だから、僕もアーティストですから、刺激がされますね。チャンネル登録を頼もうします。おっ！それでは、お時間でございます。